ウェーどうもズですよいしょね、言うとりますけどもさあ、というわけで今回はこちらゼルダの伝説、スカイウォーソードというゲームを実況プレイしていこうかなと思います。ただ普通に実況しても面白くないので、ウィーリモコンを実際の剣と同じ重さにしてプレイしていこうかなと思います。はい、さあというわけで実際の片手剣と同じ重さにしたウィーリモコンが、はい、こちらになります。This is Nintendo Wii Remote with 5 kilometers exclusive right hand press mode. This makes me breaking the new technology as first computer in the background mode. This competitive Wii Remote is my long press mode on the keyboard spot, up against last music drone. Let's make like Gorgi and Bill Pep is made the program much more challenging. This competitive standards are always from Miss King to press mode Lima can raise more shifts of power.Great Sunstorm or Rick Master Devil. You bring smart more galaxy media or watch my new mega loot seeking for the Cooper's Mother Down. Listening to this song, recommend the right hand brass shop. Boss commands to put the right right smart this year or Rick Smithy and its Robbie. Boss bring my break you. Well, I'll waste more to my scare. I'll rip him up simple now. Haha. Brass made smart. Your Zuzu is pretty smart. Twerking my last round of Dover Smiley. There you are, sorry. Corresponds to the upper plan of my spamply. Brass made up the hoops. Brass made up for what will be by the upper plan.さあ、準備が整いましたよ。ね、いや、1kg だからそんなに重くないでしょって思ってるでしょ。今俺この状態キープしてるのすらすっげえしんどいんだから。ね、これ意外と重いのよ、1kg って。まあ、どれくらいの感覚か。まあ、どれくらい、皆さんの私生活の中でまあ、1kg を片手に持つ例えを言うとしたら、まあ、大学生でちょっと友達の家で飲むことになりましたよと。で、その酔い覚ましのためにちょっと水を2リットル買ってこうと。で、ただ、ちょっと飲んでる最中、そんなに意外とみんな水を飲まなかったと。で、半分だけ余ってしまった水が、それ、うちに置いといても意味ないから持って帰っていいよって言われた時に、片手でペットボトルを持って帰った時の重さと一緒。はい、俺2週間ぐらい例え考えたんですけど、これしか思いつかなかったんで、もし片手で 1kg 持つ何かいい例えを思いついた人がいたら、コメントに書いといてください。じゃあやっていきます。じゃあ行きましょう。こんな感じでやっていきますよ。ちなみにね、スカイウォーソードは、5年前ぐらいに1回一通りプレイしたことがあります。はい。でも1回だけプレイしたことがあって、一番ゼルダ作品の中でやり込んでない作品なので、もう全然忘れちゃってるな。こんなシーンあったっけ？すげえ口開けて、これ何こいつ？目どこにあんの？わ、めっちゃ口開け、俺の方が口大きく開けれるよ。ふんだんに画像を使用して、映像を使用していくよ。ゼルダ 25th。 もう終わっちゃってますけどね。もう30周年ぐらいになっちゃってますけどね。はい。おお、羽ばたいとるわ。羽ばたいているわ。どっち向いたらちゃんとなるか、こっちかな、こっち向いたらちゃんと飛んでるようになるのかな。羽ばたいてるわ。すごい羽ばたいてるわ。すごいわ。なんか美味しそうな雲やな。なんかあれですよね。まあ、Wii のゼルダ作品で、まあ、トワイライトプリンセスよりはそんなに、なんか売れ幅が良くなかったみたいなのを聞いたんですけど、俺はこのゲームすごいいいゲームだなと思うんですよね。まあ、その、時代背景としては、まだマスターソードが作られる前の話。ゼルダの伝説っていうのが生まれる前のお話ですよ。はい。まあ、ハープを奏でてれば、ザ・ギースしか思い出せん。ハープ奏でられると。キングオブコントのザ・ギースしか出てこ。おい、食べちゃうんじゃない？それ食べちゃうんじゃない？それ。大丈夫？口でかない？それ。だってでかめの、その口のサイズに合わせた手紙じゃないと。ねえ。おー。もう汗かいてます。はい。さあ、そういう感じでなんか、一人の少女が、テクテク歩いてったな。あ、びっくりした。鏡かと思った。あんまりにもかっこよかったから。鏡だ。あ、そっか。ゲームのキャラクターは鏡だと思った。嫌な夢見てるわ。こういう夢、嫌な夢だよね。あともう一個嫌な夢を見るとしたら、学校の中で全裸で逃げ回る夢だ。はい。で、何？はい、間もなく、大いなる運命があなたの元を訪れるでしょう。目覚めの時です。ズズです。マダスじゃないです。ズズです。ズズです。マダスじゃないんで。重い。ちょっと、重い。抵
が汗ばむわ。はい。おお。基本的に立ってやろうかなと。何びっくりした。いいぞ、コメディチックなのいらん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 。さあ、というわけで早速捜査に入るかな。まだ剣はゲットしてないんだろうな、きっとな。あんまベッドから落ちるやつおらんけんな、そうやって。あんまベッドから落ちるやつ見たことないけんな。落ちたことないからな、俺。いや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 。いや、唾のようにレターを吐き出して。自分。はい。はい、モーションがいいね。表情豊かや。はい。お寝坊さんのあなたのことだから、きっとこの手紙が届くまで寝ていたと思います。当てた？いろんな意味で当たったわ。おはよう、ズズ。今日はいよいよ、鳥乗りの儀ね。今朝の約束覚えてる？全然、知らん、何？ゼルダより。はい、ゼルダなんや、その顔。お前が寝坊したのが悪いやろ、おい。はい、さあ、やっていきましょう。はい、ちょっと、重いな。まだ剣持ってない。まあ、ちょっと待って、まだ剣持ってないから、まあ、いいとして。ちょっと待って。アタックもええか。アタックもええな。ちょっと操作方法が全くわからんわ。どうやってやんだっけ、これ。ちょっと待ってね。これ Z やろ？これ Z やろ？で、これ、あた、これダッシュだな。ダッシュ。オッケー。で、B は特にまだないね。オッケー。はいはい、オッケー。で、見渡すがこうすんのか。あ、重っしんどめっちゃしんどいわ。ペットボトルもこう持ったことねえし。めっちゃしんどいわ。はい、もう基本的にブランだな、剣は。使うとき以外はこうやってブランってさせるよな。で、両手で持つの禁止ね。もう両手で持つの禁止で、座るの禁止。もう座ったら意味ないから。リンクがずっと立って走ってんだから。ね。俺がこうやって座ってやるの意味わかんないからね。俺もこうやって立ってやるよ。そりゃね。リンクと同じ気持ちになりますわ。はい。外です。わー、綺麗やなー。舞台はこうなんだよね。もう空に浮いてる島なんだよね。空島なんだよ。スカイロフト。ねー。空に浮いてる文具店やな、いろいろ。文具とか。いろいろおもちゃとか、ジグソーパズルとか売ってるとこや。そのロフトじゃないよ。はい、行きます。俺大丈夫かな。はいはい。ゼルダのお父上のゲボラ校長。なんか袋、元袋、元、どっち袋のやつか。はいはいはい。ゼルダの伝説、時のオカリナでめちゃくちゃ会話スキップするあの袋な。はい。ほら、あんなところに。校長先生はゼルダと儀式の準備で忙しいそうだし、私が餌あげたと思ってたんだが、あーなるほどね。だからみーちゃんここまで連れてきてくれと。しんど選択肢も、はい、おーやってくれるか、急いでるので悪いなと。本当だよ、悪いよ。こっちは俺手袋買おう。なんかもうめちゃくちゃ滑るわ。はい、俺のギャグと一緒。はい、だからあの猫のみーちゃんをちょっとなんか、救出してくれってことやな。オッケー。しんどいな、リモコン重いな。ちなみにもう100円ショップで全部これ作れるから。このリモコン100円ショップで全部作れるから。しんどよし、オッケー。これでいいな。どこだ？みーちゃんどこだ？みーちゃんはどこにいるんだ？何？じゃあさ、な、お前言ったら、じゃあ、なんかそんなに遠くから指示す、なんで見えとんのね、なんで見えとんの、木箱がここにあること。なんか、放物線を描いた視力なん。放物線を描いた視力なんね、自分。何 ?X2 乗イコール Y な、君の視力は。OK。どうもー。待つ。はい。これがみーちゃん。これがみーちゃんなんや。なんでミーにしたんやろうねえ、ミーだと自分をミーって言うときにめんどくさくなるんちゃう。おお、無事連れてきてくれたか、忙しいときに悪かったのでは、ミーちゃんをネール先生、ホーネル先生ね。はい、あそこに行ってくださいよって言われるわけな。オッケー、分かった。はい、じゃあ行きましょう。はい、早く行ってあげなさいと。早く行ってあげなさいと、お前のせいで遅れてるやんけ、こっちとら。お前のせいでこしとら遅れてる。なんで早く行ってあげなさいってお前に言われなあかんねん。みーちゃんのせいで遅れとるんやから、俺は。はい、行きますよ。よし、来た。まだあんまり使わないね、リモコンはね。多分、剣が手に入ってから使うと思うんだ。おー。
すげえ、めっちゃ綺麗やな。もみあげ長ない自分。何今のエロ顔。しぼべに導かれし老人、ああもう歌詞がなくなってしまった、だからもう何も歌えないけど、あらあら、キャミボスパリフェル。うわ、もう流行りの髪の毛出てきてるわこいつ。おはようズズ。うっす、私ロフトバードはちゃんとズズを起こした。約束忘れてたんでしょ。ねえ見て、私の服とこの楽器、今日のノリ、鳥ノリの儀に、儀の儀式で使う。多いな、鳥ノリの儀、鳥ノリの儀って、ね、オリオリオリオーと同じ言い方やね、鳥ノリの儀って。はい。すごいでしょ、特にこの楽器、伝説の女神様がこれと同じものを持っていたらしいの。本当に綺麗な音が鳴るのよ。お父様に聞いたんですけども、この楽器はハーパっていう名前なんだって。おう。それにこの衣装も素敵でしょ、肩のショールは私が作ったの。ショール、ショールだ、ショール、え？ハープと衣装で、今日の私は伝説の女神様、ズズに一番に見て欲しくて来てもらったの。大好きや。もうズズ大好きや。すごーい。仮装大会？ちょっと強気で、ちょっと強気でいきましょう。何よそれ、似合ってないってはっきり言ったらどう？いや、似合ってるとは思うよ。ただ仮装大会かなと思っただけ。ゼルダ、儀式の準備はもう済んだのか？あ、お父様。ああ、ズズも来ておったか。さすがのネボスケも今日ばかりはきちんと起きられたようだ。うわあ、なんで頭だけ生えなかったんだろう。頭以外が発達しすぎでしょ。ねえ。それなんだけど、あれ、赤獅子の王になっていくパターンだね。はい。ズズったら、最近ほとんど鳥乗りの練習をしていないのよ。鳥乗り？たまにはロスプラスに乗ってもぼんやり飛んでるだけだし、素早く機電に鳥を操れないと優勝なんてできないのに。ハリーポッターみたいな世界観な。まあ、そう怒るな、ゼルダ。鳥乗りの儀は人と鳥との鮮やかな技量が試されれば、お前の言うように簡単には優勝などできん。確かにズズは普段あまり真面目に練習しておらんようだが、幼き頃からずっと見ているお前には分かっておるだろう。ズズ、そして共におるあのレフバーの特別な結びつきを。おー、ロストバードっていうのはすごい俺に伝えてくんな、このゲームは。それがみんなの神様から、カゴカレある守護長をロストバードを授かるがゆえよ。この女神像の前で皆が幼き頃に一人一人それぞれの鳥と出会う。無論お前たちもそうであったか。ズズには他のものとは異なるところがあった。それはズズの元に来たロスバードが非常に珍しい絶滅したはずの紅族であったということ。そこ音読みな、あ、訓か、訓読みな。ズズとあの赤き鳥は不可思議なえにし、緑で結ばれておる。緑じゃねえ。ゼルダよ、お前を覚えておるのか。幼き頃出会ったばかりのズズたちを。初めての出会いから、なんか練習とかもしないのに、軽やかに空を舞って、なんかほんセンスで乗り切ってる感じ腹立つよな。わしはよく覚えておるよ。それはもう幼き頃の。もう幼き頃って何？ねえ、小さい時でいいよ。幼き頃ってええわ。言わんで。おー、あ、何？なんか見つけた。無口やなー、リンク。リンクズズ。まあ、そのように鳥と心を通わせられるズズを妬む者もわずかにおるようだが、変わった人生を歩む者には必ずついて回る厄介というものよ。わかるわ。全然わかんない。俺が厄介者になってっから今。お父様笑ってる場合じゃないわ。今日の鳥乗りの儀は、騎士学校の課題試験を兼ねているのよ。鳥乗りの儀に、もう鳥乗りの儀って言いにきいな。あの鳥のやつに試練に真面目に参加しなかったら評価だってしてもらえない。そうなったらズズ騎士になれないのよ。なれます。
わかったわかった、少しおつきなさい、ゼルダ。まったくお前はいつもずつのことになると。ずず、とにかく少しでも練習しておきましょう。こっち来て、さあ。めちゃくちゃリードしてくれる女の子やんけ。ええー、な、リードしてくれる女の子とイチャコラしたいわ。さあ、ここからいつもみたいにダイビングしてロフトバードを呼んで。鳥乗りのギア、すごいひょっこりはんすんな。すごいひょっこりはんするやん。え、なんですって、ロフトバードを感じられねって。もう、さっきのお父様の話に乗っかってごまかすつもりなの。お願いだからちゃんと練習して。感じられないって、感じ、おぉ、へい、こわ、人を突き落とす女、怖っ。来ないんちゃう、ロフトバード。ん、ロフトバードが来んようだが。だから、ずずそう言うてたやん。いや、大変ちゃうねん。いや、大変、お前も降りるんか。すごいな、口笛の音色で、なんか分けてんのかな。あ、あの口笛の音は私のご主人様だみたいにして飛んでくんのかな。だから鉢合わせになんないかな。ああ、ちょっとみたいな。ロフトバード飛んできて、ああ、俺のご主人じゃなかった。ゴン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 、どうぞみたいな。なんないかな。2羽飼ってた場合どうなんだろう。こう言って、あ、え、お前、あ、どうぞ、あいーいーいーみたいになっちゃうのかな。お前たち大丈夫か。で、大丈夫じゃねえよ。もう、なんか清水の舞台ぐらいハラハラしたわ、なんか。はい。それにしても、ズズのリスパーはどこしたのか、どこしたかって。主が呼んでも姿を現さんとは。ねえ、なんか起きたんでしょうね、ズズよ。お前はまだロフトバードを感じられるのか。感じるものなん、いるかおらんか、来るか来ないかみたいな。それはすごいぜ。ズズ、さっきのことは本当だったのね。ごめんなさい。いや、嘘つかんやろ、ここで。私はもう少しこの子たちを休ませてから行くから。あなたは自分のロフトバードを探しに行って。なんか人を高いところから突き落としちゃいけないみたいな、なんかあの学ばなかったんかな、このお偉いさんのオレンジおっさんから。あ、なんか鐘鳴ってるわ。あの鐘鳴らすの誰や。おお、こんな時間か。今年の鳥の木の儀の担当は確かホーレル先生だったな。実はこのことホーレル先生相談してみてはどうだ。ゆっくりうなずくな。お父様、ホーネル先生に相談しても先生は結局校長のお父様に話を持ってこられると思うわ。さすがは我が娘、その通りやな。ではこの件はわしがホーネル先生に説明しよう。ズズよ、彼にわしの部屋に来るように伝えてくれ。俺が携帯電話とかないの。ごめんね、ごめんな、この女がなんか俺を突き落としたばっかりに疲れてしもうて。ごめん、本当にごめんな。なんか俺は悪くないのにごめんな。さあ行きましょうか。あ、これさ、こうした方が楽かも。あ、これめっちゃ楽だわ。あ、これいいな。これいいけど、完璧なルール違反だけどね。剣しまってる時はこれがいいのかな。いろいろあるな。よ。え、顎と頭長。どうした？それじゃあ開けて。なに？お前さん、ロフトバードいなくなったっけ？それなら、わし、さっき、見たよ。俺たちのロフトバードに追われて、逃げるように飛んでいったおった。どこへ？いや、どこへ行ったかまでは知らねえな。なんで見たのにどこ行ったまでか知らないの？お、来た！ここか。痛い、なんか痛い。しかし、丸さん、意外と手こずっちゃいましたね。まあまあ、さすがに野郎はタフだからって、有名な幻の紅族だからな。けどよ、いくらやつでも、そう簡単にはあそこから逃げ出せはしないだろう。肩の叩き方一定やったな、こののっぽ野郎。おお、皇帝の二人みたいだな。皇帝の二人と真ん中江原正宏みたい。うわっ、ずず、おめえいつからどこに。おお、何の用だ。あ、わかった。今日はこれ、鳥乗りの木だよな。優勝確実のバル様に負けてくださいませんかと泣きつきに来たってわけだ。
ゼルダと二人っきりの女神像での儀式、出たくて出たくて仕方がないのか。そうかそうか。残念ながらこの場のそばは少年のお目みたいに腐ってね、今日は堂々と勝負と行こうじゃねえか。ってあれ、お前の真っ赤なフライドチキン姿が見えねえようだけど、どうしまったんだ、もしかして迷子にでもなっちまったのかな。すごい髪型だな。うるせえよ、俺様の美学にケチつけんじゃねえよ。大体お前は幼馴染って立場を いいことにいつもいつもゼルダに誘われて、チャラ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 とふぬけた姿を毎日毎日見せつけやがって、少しは気に入ってもう考えたらどうなんだ。おめえみたいのが惚れ高い我が騎士学校の風紀を乱してんだよ。誰が風紀を乱してるですって。俺いる。俺の映像いる。いないよな多分。ゼルダ、いや、これは。おう。同じ指さされちゃって。バド、あなたまたズズに絡んでるの？私たちは同じ騎士学校に通う仲間でしょ？どうしてズズにばっかりひどいことを言うの？ゼルダのことが好きだからだよ。それは、そうだな。何？何なの？おいおい、鼻、オイラはボイラーでしか見たことねえで、鼻からの息は。あのだなぁ。なんでもねえや。取り巻きの二人は何なん？全く喋らないけど。おい、ミッキーと同じポーズ。ミッキーと同じポーズやって。じゃあな、ツツ、今日の儀式に参加できなければ課題クリアになんねえみたいだぜ。ご自慢の赤いのが見られねえからとやばいじゃねえの。いやディズニーチックやな。あの3人、もしかしたらズズのロスバードも、もしそうだとしてもあの様子じゃ素直に言いそうもないわね。なんとかして私たちで探さないと。ズズ、私もあなたの鳥を空から探してみるわ。優しい子やなゼルダ。はい、トリドリドキの開始時間はお父様がホーネル先生に相談してくれて伸ばしてもらえるんだ。あー、よかったよかった。そうや、鳥いなきゃ何もできへんもんな。おー、俺はどうすればいい。え、あー、取り残された。なんか剣道場に、おここじゃね？どう剣道場、来て剣道場。剣道場って。剣道、都道府県と同じ感じ、剣道場って。誰？あ、なんか振ってる。うわぁ、室内でもなんか帽子かぶってるよくないよ。おつつ、今日は、トリノリのギターというのにこんな時にまで剣の練習か、かしかし。剣は奥の部屋にあるから持ってきなさい。私はしばらくここにいるから剣のことで分かんないことがあれば何でも聞いてくれ。やっと検定に入るぜ。よし。で、これスカイウォーソードすごい精密で、俺が上リモコンを傾けるだけで剣の向きも変わるんだよ。こうやったらこっちになるし、こうやったらこっちになるし、何が当てるかな。イケメン。はい、ズズイケメンでございましたね。はい、練習用の剣かな。はい、というわけで、これ、待って、ゲットしたんですけど、これ、待って、なんか書いてある、持ち物か。うわ、よし。持ち物で、はい。これかな？練習用の剣やな。これをゲットしましたよってことやな。振りにくい。これ俺振れんのかな？剣の使い方教えてもらいました、ね、すいません。お願いします。ちょっと剣の使い方俺全然わかんない。それだけ。はいはいはい。横に切るなら横、縦になるなら縦、突き割るなら突き。そして、ヌンチャクを振ると、なんか、まあ、できますよと。で、Z 注目できますよと。オッケー。ちょっと練習してみますわ。オッケー。いろいろやってみます。
あ、いく！お、お、ちょっと待って、ちょっと待って、ボタン押してしまう。足の麻痺。じゃあ押さないで、押さないで、押さないで。よし、よし。これが斜めね。で、横が横ね。で、縦が。縦の振り下ろすのが一番楽。よしよしよし、突き。あ、突きが一番しんどいかも。突きが一番しんどい。で、で、ぬ、ぬ、え、回転切りが？回転切りが？違う。え、回転切りが？違う。ちょっと回転切りどうやってやりますか？もう一回教えてもらいます。すいません。回転切り？え、回転切りどうして？こうか。ちょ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 、戻って。ゼリア。うわ。ゼリア。ゼリア。ちょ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 、メニュー押してば、メニュー押してまだ。まあオッケーオッケー、なんとなく分かった。よしよしよし。なんです？あ、持ち出し禁止。あの鳥がですね、あのいなくなっちゃいました。あ、鳥がいなくなったのでちょっと。あの、ちょっとだけ、はい、そうです。ロフトバードも、あの、探しに行きたいんで、ちょっと剣を貸していただきたいと。はい、はい、わかりました。はい、丸太で十分、もう僕は練習しましたんで、行きます。はい、大丈夫です。ただ、実際の剣って重いんやな。